はい、こんにちは。アウル生誕院院長の田中です。本日も動画をご覧いただきましてありがとうございます。はい、掃除機がけね、結構大変かと思いますが、結構中腰になったりしますからね、腰が痛い人はもうなおさらですね、もうああいう姿勢が取れないという方もいらっしゃいます。掃除機がけができませんと。あるいは、普段あまりやらないけど、掃除がけをしているとね、ずっと中腰下がりたくなるという方もいらっしゃるかと思います。いずれにせよですね、腰痛があったりですね、ちょっと無理して腰痛になるという方はね、しっかりとどこかで、ね、腰痛を治しているという、ね、ことが必要になってくると思います。やっぱり根本的に治していると、やっぱり常にね、常にこう腰が痛い状態がずっと続いてしまうので、どっかでしっかりと治していってください。もちろん当院でですね、そういった方をお待ちしておりますので、腰痛を根本的に改善していくこと自体ができるかなというふうに思っております。皆さんの、ね、来院をお待ちしております。はい、本日も動画をご覧いただきましてありがとうございます。